ジェームス・ロバートソンは18世紀後半に活動していた現在のアメリカ合衆国テネシー州の探検家、開拓者。初期の頃、ダニエル・ブーンと共に探検し、1770年代、ロバートソンは和党が教会の創立に助力し、1776年、チェロキーの攻撃から和党が砦の守備を助力した。1779年、ジョンド・ドネルソンと共に、 現在のテネシー州ナッシュビルを創立し、中部テネシー開拓の足掛かりとなった。1790年代初期、南西部領土民兵の巡将を務めた。ロバートソンは、バージニア州、ブランズウィック軍に、スコットランド系アイリッシュアメリカン及び、イングランド系アメリカ人を祖先として生まれた。1950年頃、父親は、ノースカロライナ州エイク軍に移住した。 彼は、父の農場で働き、十分な教育を受けていなかった。1759年、若い頃、ダニエル・ブーンのアレゲーニー山脈を越えた土地の3回目の探検に参加した。彼らは、現在のテネシー州エリザベストンのあたりとなる和島が、川渓谷沿いに当初ネイティブアメリカンが代々受け継いできたオールドフィールズを発見し、ブーンが、 ケンタッキー州の探検を続けている間、ロバートソンはトウモロコシを植えた。ロバートソンはノースカロライナ州に戻り、1767年、シャーロット・リーブスと結婚した。彼はナ直しの戦争に参加した。彼らは開拓者のグループと結束して、彼らがバージニア州の一部となると考えていたワトウガ側に戻った。1772年、ワトウガ側、どうかは、 ホルストン川、ノリチャッキー川に沿ったテネシー州北東部に入植したロバートソンと開拓者は、しかもアサスに行き着き、和党が協会となる独立地方政治を創立した。しかし1772年、測量儀式がこの土地を公式にチェロキー族の領土と認めたため、彼らは土地の賃貸交渉を要求した。賃貸交渉が成立しようとした頃、チェロキー選手が 白人に殺害されるという悲劇が起きた。激怒していたネイティブアメリカンは武力をもってしても開拓者たちを追い出そうとしていたが、ロバートソンの卓越した外交術により平和的に解決することができた。1775年、チェロキーとリチャード・ヘンダーソン率いるトランシルバニア代表団との条約が作成された。しかもアサス条約のもトランシルバニアはチェロキーから、 現在のケンタッキー州のほとんどとテネシー州の一部となる広大な土地を購入した。ネイティブアメリカンから土地を購入する元となった。この条約は政府が特別保護区と指定したことで無効になった。この条約が有効であった期間に、チェロキー首長アタクラクラの息子であるドラギングカヌーがチェロキーの土地が売買され、チェロキー族が分散して、チカマウが純族を形成したことを嘆くスピーチを 行った。ヘンダーソン率いるトランシルバニアがケンタッキーを購入した後、ダニエル・ブーンは移住を容易にするため、カンバーランド山海を越えて、ネイティブアメリカンが使用していた道を広げるために雇用を行った。この道は、ウィルダネス道として知られるようになった。ロバートソンのグループはしばらく、和東画に残り平和に暮らしていたが、百七十六年七月、チーフ・オールド、 エイブラハム・オブ・チラウィーが、チェロキー代表団を率いて和党が取りを攻撃した。ジョン・カーター、ロバートソン、ジョン・セビア副官が率いる40名の代表団は2週間に及ぶ包囲攻撃に抵抗した。同年後半、チェロキーが屈服させられ、ノースカロライナ州政府がロバートソンに、ネイティブアメリカン代理人を命じ、チェロキー首都に侵入して、彼らを捕獲し、 アメリカ独立戦争でのイギリス軍の攻撃を阻止することとなった。1779年春、彼とジョン・ド・ネルソンは現在のテネシー州ナッシュビルとなる土地にナッシュボロ、砦を創立し、後にノースカロライナの一部となった。彼はノースカロライナ議会のデイビッドソン軍とは別である、選出議員を務め、町を形成し、 この地の最初の学校であるデービッドソンアカデミーを創立した。ロバートソンは、スペイン知事がアメリカから離れ、和党が植民地及び、ケンタッキーを含む独立政府の擁立をする代わりに、和平案としてミシシッピ側の自由高校を認めることを要求されたが、彼はこれを拒否した。1790年、アメリカ合衆国大統領、ジョージ・ワシントンは彼を地域的な民兵の順序に、 任命し、兵役は1796年まで続いた。彼とセビアは共に、テネシー住民からの尊敬と愛情を受け、1814年に、彼が亡くなるまで、ネイティブアメリカンの担当を続けた。1814年、ロバートソンは、メンフィス近くで亡くなり埋葬されたが、1825年、ナッシュビル私立墓地に埋葬し直された。彼の息子、 フィリックス・ロバートソンは、ナッシュビル市長を1818 18年から1819年、及び1827年から1829年の2回、務めた。第二次世界大戦の際、リバティ戦に、彼の功績を称え、SS ジェームス・ロバートソンと名付けられた。ありがとうございます。